すでにサミットを超えているようで下っていますね。全体的にセントルの箇所を除いて、セントルの箇所も含めて全て復興はされていますが、直線のように見えて微妙にカーブがあったりしますね。あ、閉塞点が見えてきました。というかこれが南側高校ですね。さっきアタックして失敗した地点でしょう。見えてきました。